お願いします。永遠に続きそう。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ちょっと聞いてもらえますか。はいはい。子供が成長したか。あやが一人前に成長しました。あやくん、この子の成長のために旅に出すか、マンションに一人暮らしさせようと思います。マンションは多分どちらがこの子のためになるでしょうか。あったよね、きっと。あれ、なかったっけ、一人暮らし。はい、そうですよね。あ、あったね、よかったよかった。あやをアイナ島の住人として。今日からお世話になります。いえいえ、こちらこそ。私たち家族も今後ともよろしくお願いします。はいはい。記念にこれももらってください。めっちゃなんか実家って感じやね。私の実家こんなんじゃないけど。全然違う、おばあちゃんちって感じやけど、私からしたら。はい、それじゃあマンション見てこう。あやくんはどの辺に入ったんかな。なんか今回も友達マークが多いな。ちょ待って、友達マークいきますか。うわっ、もうまさに今。はい、初雪さん入ります。おい、落ち着け。今ちょっと不機嫌です。どうしたどうした、物投げ合っちゃって。メイちゃんと喧嘩しました。うんうん、腹が立ちます。落ち着いてください、仲直りして。じゃあこのイライラも沈めてください。コロッケで宇宙に行けるね。コロッケ、こん、コロッケこっちよね。あれ違うっけ、こっち、あ、こっちやったわ。はい、どうぞ。いただきます。さあ、これで宇宙へ飛んでいくよ。え、お腹めっちゃいっぱいやん。え、さっきの時点でもうすでになんか食べとった？じゃないとね、コロッケでそんなお腹いっぱいにならないやろ。私昨日の晩ご飯コロッケやったよ。知らんがなって感じやけど、うまい。超大好物だったようです。気分が落ち着きました。よしよし、仲直りしてこようと思います。いってらっしゃいまし。さあ、仲直りできるかしら。寒そうな格好だな。この間はごめんなさい。雪が降っているというのに。許しません。あ、即答。ちょ、最近、許しません多くない？めちゃくちゃ多くない？どうしたの、みんな。気が立ってるの？うまくいきませんでした。ちゃんとみんなその後仲直りしているんだろうね。まあまあまあ、ここもきっとそのうち、時間が経てば。なんか、そのまんまの状態でさ、なんか、合わないとかになってるとこもあったりとかするんかな、やっぱ。ん、ここは喧嘩っぽくないね。みゆちゃん、入ります。お久しぶりです。お久しぶりです。その後仲直りしたいです。おー、今言い寄ったところよ。仲直りして。今ね、ちょうど、許しませんが多いけどどうなっとんやろうなっていう話をしよったところよ。こっちこそごめんなさい。これでさらに許しませんってなったら面白いんやけどな。多分そんなパターンはないんやろうな、きっと。ちゃんと仲直りできてよかったよ。うまくいきました。ありがとうございます。いえいえ、仲直りできました。よかったよかった。お礼にこれもあげます。ここもまだ恋人同士なんよね。実用品使い捨てカメラをもらいました。ありがとう。誰にだって譲れない何かがあります。ふんふん。みゆちゃんにとってのそれは何なんだろうか。はい、それじゃあ、カス汁でも。
どうぞ。いただきます。どうすか？結構美味しかった。お、よかったよかった。レベルアップ。じゃあ服も肩パッドドレスで。あー、ごめん、投げた。服投げる率最近ちょっと高くなってきた気がする。いつもありがとうございます。ふんふん、私からのお返しです。お宝、銀貨をもらいました。ありがとう。だいぶ派手になったな。そしてなんかもう一人おったよね、友達マーク。あれ、おらんかったっけ。消えたな。消えたな。よし、それじゃあ、今回新しく入ったあやくん、じゃあいろいろ整えていこう、身の回りを。あやベース、マイペースですが、やや心配性な男です。マイペース、白い、いいよ、マイペース。言葉は失恋なんですよ。へえ、そうなんや。初めて知った、白いチューリップの花言葉。はい、まずはキノコをどうぞ。いただきます。ふんふん。あんまり美味しくなかった、マジで。まあ、キノコ単体を渡されてもあれよね。キノコ、キノコはあれやな、やっぱコーンとバターで炒めるっていう。はい、車の T シャツどうぞ。絶対似合うと思う。結構気に入った。お、よかったよかった。最近ちらほらさ、なんか、女の人は見かけんねえけど、男の人で、あの、半袖の人、日中とかね、ちらほら見かけるようになってきたけど、それはそれで早い気がするけどね。まあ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 、自分が過ごしやすい服装で過ごせばいいと思うけど。トランプ、ババ抜きです。交代で相手のカードを引いて、ペアが揃ったら勝ちです。よし。もう最近ぐらいの気温が一番ちょうどいいよね。は、ジョーカー。一年中、今ぐらいの気温であってほしいんやけど。そ、反応が変わらんねよね、こっち。お願いします。永遠に続きそう。こっち。マジか。う、こんなに続くの初じゃない？また反応わからんくなった。こっち。やったね。最後は私が制した。おめでとうございます。ありがとう。だいぶ続いたね。どれか選んでください。じゃあ一番大きいので。お宝、埴輪をもらいました。ありがとう。さあ、それじゃあ、どうしよう、帽子とか。チューリップハット。あ、どうぞ。どうすか？すごく気に入った。お、よかったよかった。本当はこれの一番初期状態の色のやつが、ね、一番合うかなと思ったんやけど。あ、待って、部屋を渡してない、部屋を。なんか、寝始めてしまったけど。ごめんね。どうもです。出て行った途端にめっちゃ寝だしたね。実はめちゃくちゃ眠いの我慢しとった。それじゃあ、お面スタイルで。どうぞ。どうすか？絶対こんな部屋で眠れん気がするけど。落ち着かねえ。見ていきましょう。うわぁ、もうめっちゃ嫌やん。うわぁ、呪われそう。めちゃくちゃ呪われそう。うわ、どこを向いても落ち着かない。やだね、なんか。もうちょいなんか可愛いアニメのお面とかやったら。いや、でもあれやな。それでも、あんだけの量を壁に貼り付けとったらやっぱり怖いな。お祭りで見るけん。まだあれやけどね。バット。あ。
道具バットをプレゼントしました。さあこれで一通り揃ったやろ。うんうん。お、マンションの屋上に出かけてったよ。全然落ち着いてないやん部屋で。はい、それじゃあみんなに募金を募ります。さあじゃんじゃん入れてってください。新たな住民も増えたことやしね。今日は 27,100 円集まりました。ありがとう。そしてミニュース見てこう。11時になりました。ミニュースをお伝えします。お願いします。3日、切なし記念碑の除幕式が執り行われました。切なし記念碑、国を挙げての取り組みであるこの巨大な記念碑は、切なしとゆかりがある鮎名山脈に20年の歳月をかけて建造されました。私ちょっと前にね、ボルトをね全部見終わったところやけんね。3月31日までやったんよ、ネットフリックスでボルトの配信が。配信されてる分は全部見た。ただね、その後でさ、ボルト全部見終わったけん、ナルトもちょっと取り掛かろうかなって思ったんやけど、私実はナルト全然最後まで見れてなくって。でもナルトもね、3月31日までやったけん、絶対見終われんわと思って、ちょっと、やめてしまったんよね。はい、昼一。まあ、またそのうち配信されるやろ、きっと。ね、なんか、いろいろ繰り返しよることない？男の子の発表会の、あ、この色味かわいい。なんか、いい感じの、いい感じの、なんていうん、濃さじゃない？ちょっと薄めの青。おー、何？誰？ちょっとすみません。はいはい。どうしても、ペアトがなき止んでくれないのですが、助けてくれませんか？はいはい、いいよ。ペアット君はまだあれやね、成長しきってはないんやね。いないなーい。ば。あ、なんかめっちゃ嫌がられた。超嫌がられた。頭。なんなの、嫌なの。お腹。超暴れるやん。いないなーい。ば。よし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 。ペットか。いないなーい。ば。いないなーい。ば。全然泣き止まないんですけど。何？泣き止む気配なくない？よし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 。確実に触んな、この野郎って感じやん。めちゃくちゃ暴れるよ。もうちょっとだけ頑張ろうか。いないない。ば。なんかもう困ったよ。ペアトくんが。よしよしね。こんだけ泣いて暴れよんのにさ、めちゃくちゃ我関せずな猫すごくない？微塵も見向きもせんのやけど、多分日常的にこんな感じなんやろうな。はいはい、また泣いてる、みたいな。おい。おい。全く泣きやまん。こんなに泣きやまんことある？びっくりするぐらい泣きやまんけど。おいおい。いないない。全くなんですけど。いないない。続けてやるやつ。落ち着けって、無理だよ。無理だよ。ミルク飲ませてあげて早く。確実にお腹が空きすぎて泣いてるわ。ありがとうございました。お腹が空きすぎて無理なんやって。実用品大人スプレーをもらいました。ありがとう。いやー、あんだけ泣き止む気配がないのはね、ちょっと心が折れるよ。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。
最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。もうあれやな、いやなんか家におる人数少なくない？もうだいぶあれか、一軒家の方に行ってしまっとんか。でも普通に出かけてる子たちも多いか特に下の方の階の子たちはみんな一軒家やね。